ちら北九 PR 部、ただいまの土俵北緯33度52分、東経130度52分、九州の最北端に位置する福岡県北九州市。今週も北九 PR 部出動します。 北九 PR 部のたたみ、皆さんおはようございます。クロス FM、 ここからのお時間は北九 PR 部が1時間にわたってお送りする北九州市のラジオ番組、北九 PR 部の北ナビでお楽しみください。北九 PR 部の私たちが企画や出演、 PR をしながら楽しく学び、北九州市の魅力を若者視点で発信する番組です。北九 PR 部部長は番組ディレクターでもある鶴田弥生さん、エンディングで登場します。それでは今日の出演メンバーです。はい、3期生諸行無常の矢野ちゃんです。先日善さんとエリリンさんと、はい、豊見と一緒に爬虫類カフェに行ってきました。爬虫類カフェですか。爬虫類カフェ、豊見は豊ちゃんでいいんですよね。あ、そうです、そうです、はい、あの私一人だけ豊見の、あ、豊見のこと豊見、あ、豊ちゃんのこと豊見って言ってるんですけど、はい、どうでした？いや、めっちゃ可愛くって、おーおー、いや、なんか爬虫類苦手な人でもこう、うん、触れ合える動物とか小動物とかもいるんで、もう詳しくはインスタにこうアップするので、体験レポをぜひそちらを見ていただければ。はい、楽しみですね。楽しみです。あ、次3期生ゆいです、お願いします。お願いします。4期生のりのです、よろしくお願いします。お願いします。今日は大学生3人でお届けしていきます。はい、さて今日まで北九州芸術劇場では北ナビでも取り上げた演劇作品、君といつまでも、リ北九州の記憶が上演されています。はい、北九州芸術劇場での記者会見に私も参加させてもらったんですけども、はい、演出家や作家、役者の皆さんがもう全員勢揃いされていて、はいはいはい、もうそれぞれこの作品に対する思いだとか、うん、この街北九州だからこそ生まれたストーリーがあるんだよっていうことをおっしゃられていたので、はい、ぜひぜひ皆さんにも、そして東京にいる皆さんにも見てほしいなっていう気持ちになりましたね。うん、弥生部長も記者会見に参加していて、脚本構成演出を担当されている内藤博則さんに北九州の地域性について質問されていました。はい、内藤さんの回答の中で各区の特色や個性があって、どこも自分の住む場所が一番だと思っている、その面白くも頼もしい対抗心と、製鉄所ができてから外から人がどっと入ってきた歴史、公営競技が多いということも関係あるのか、妙な活気とよそ者もなんか寂しくならないっていう街の雰囲気がすごく面白いねとおっしゃられていたのが印象的だったとのことです。以前から北九州市に滞在しながら北九州の物語を創作してきただけに、この街や住む人を深く理解した上で作品を作りたいという真摯な思いも伝わってきました。君といつまでも、リ北九州の記憶、作品を劇場で見られた皆さんには北ナビにもご感想を寄せていただきたいですね。はい、ですね、お待ちしています。さてですね、今紹介のあった演出家の方のお話の中にも、はい、公営競技が多いという話が出てきましたが、うんうんうん、北九州市は競輪場、ボートレース場、競馬場があります。あ、確かに多いですよね。はい、今日は水上の女神とも言われてファンも多い北九州出身のボートレーサー、はい、まあ、僕たち北九 PR 部とも同世代の選手、うん、内山七海さんをお招きしてお話をお伺いします。実はですね、このボートレース事業や競輪事業の収益費は北九州市の一般会計に繰り込まれて、はい、なんと子育て環境や教育の充実、うん、文化スポーツ振興などにつながる事業の財源の一部として活用されていることをご存知でしょうか。いや、知らなかったです。知らない。高い貢献にそのお金が使われているそうです。知らなかった。実際にどれぐらいかというと、競輪ボートレース事業の収益費は、はい、令和4年度は一般会計へ50億円振り入れされ、はい、子ども医療費支給事業に約24億円、はい、新科学館運営事業に約5億円、はい、スポーツ施設と改修事業に約2億円、はい、若戸大橋重要文化財指定開通60周年記念事業に約7000万円が活用されたりと、さまざまな施策の財源の一部になっているんです。へー、いや、そんな風に収益金が使われてるんですね。びっくりですよね、うん、
今回内山菜々美さんに来ていただけるということでボートレース若松の資料を見ているんですけど、はい、親子の交流広場ワクワクランドや、はい、ボルダリングパークもありますね。地域の交流広場クレカ若松も整備されているようですが、はい、ここは北九州市赤ちゃんの駅、うんうん、北九州市立視聴覚センター配送拠点、はい、福岡サイクルステーションの機能も備えているそうです。さらに公営競技場では初めて子ども食堂の運営も行われていて、はい、地域の子どもが安心して過ごせる居場所づくりや、うんうん、子育て世帯のコミュニティ活動を目的に運営されています。そしてですね、他にもボートレース若松はパラスポーツの支援をしていたり、はい、令和4年にはモーターボート競技事業の中央団体公益財団法人日本財団が来日するウクライナ避難民に対して約50億円規模の人道支援策を発表していました。こんなに地域社会に貢献してるって知らなかったからイメージも変わってきますね。ですね、うんうんうん、そんなボートレース若松で2020年にデビューを飾った内山菜々美さんのインタビューをどうぞお楽しみに。リスナーの皆さんからのメッセージもお待ちしております。番組メールアドレスは kita@crossfm.co.jp kita@crossfm.co.jp です。そして SNS にコメントするときはハッシュタグキタナビをつけるのも忘れなく。キタナビはカタカナです。それではこの番組で北九 PR 部の私たちと一緒に北九州の魅力をたっぷり知ってもらって北九州が大好きな人をどんどん増やしていきたいと思います。福岡県北九州市からお送りしている北九州市のラジオ番組北九 PR 部の北ナビ、ゆい、りの、私、矢野ちゃんでお送りしています。今日のテーマは水上の女神ボートレーサー内山菜々美さん、ご本人をゲストにお迎えしてお送りします。福岡県北九州市ご出身、1996年生まれなので私たちと同世代でご活躍されています。出場予定のレースが次から次にある中、数日の休日も練習調整でお忙しく、スタジオにお越しいただけることは本当になかなかないことなのでとても感謝しています。内山菜々美さん、どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。5155の内山です。よろしくお願いします。いや、初めてお会いしたんですけど、もともとネットで画像とかちょっと拝見させていただいたんですけど、うん、生で見るとお顔がめちゃくちゃ小さくてモデルさんみたいにスタイルもいいから、ね、え、びっくりしたね。持ち上げていただいて。内山菜々美さんは2020年11月14日にボートレース若松でデビュー、はい、2021年12月29日にボートレース若松で初勝利されています。ボートレースの醍醐味は圧倒的なスピード感、100分の1秒単位の瞬間的な世界で日々戦い続けていらっしゃいます、はい、とてもお綺麗で身長も高い内山さんですが、レーサーを目指される前にスポーツなど夢中になっていたことはありますか？はい、スポーツは幼い頃からやっていて、はい、小学校がバレーボールで、中学高校でテニスをして、で大学でちょっとマイナーなんですけどラクロスっていうスポーツをしてましたね。じゃあいろんなスポーツされてたんですね。そうですね、結構いろんなの経験しました。ボートレーサーという職業に魅力を感じたのはいつ頃、どんなきっかけがありましたか？もともとボートレースっていう競技を知らなくて、はい、で高校生の頃に若松の方に引っ越して、おうおうおう、でその時に母親から祖父がボートレーサーだったんだよっていう話を聞いて、で初めてレース場に見に行ってから知りましたね。あ、そうなんですね、はい、その高校生になるまでおじいさんがそのボートレーサーだったってことは知らなかったということ？そうなんですよ。あ、知らなくて、レース場の存在を知ってから、はい、なんかボートレースっていうのがあるらしいよって言ったら、おお、そういえばおじいちゃんレーサーだったみたいな、そうなんですよ。そんな思い出したみたいに。
いやなんかてっきりこうおじいちゃんがずっとボートレーサーで、うん、ずっと背中を見てきたから私も憧れたって感じなのかなって思ってたんですけど、うん、そうですよね、私もそういうエピソードが欲しかったんですけど西南学院大学に進学されたと伺っております。そこでも新たな出会いはたくさんあったと思いますが、それでもボートレーサーへの夢が膨らんでいったということでしょうか。この大学に入ってから、はい、決意が固まったって感じがしますね。へー、その部活の先輩とか同期とかがすごいなんか留学とか国家試験と か, なんかいろんなこと頑張ってるのにちょっと刺激を受けたというか、ちょっと私もやりたいことを明確にしてそっちの方面で頑張っていきたいなってこの時期に思えましたね。ああなるほど、はい、ボートレーサーになりたいとおっしゃられた時にご友人やお知り合いの方に何とおっしゃられましたか。そうですね、友達はなんかあんまりボートのことを知らなくて、で私がこれになりたいって言った時はそういうのできてよかったじゃんじゃないですけど頑張ってっていう話をしてたんですけど、で後々こういうのに受かったよって言ったら、はい、あの漕ぐやつだよねって言われて、あそっちか全然違うけど、まあ、ありがとうって言ってなんかこの試合を見て なりたいって決まったとかあるんですか。そうですね、一番印象に残ってるのがあの香川支部の平山千佳さんっていう女子レーサーがいるんですけど、はいはい、それが一番、グレードの高い SG っていうレースのドリーム戦っていうのがあるんですよ、はい、結構選ばれた上の方が乗るレースなんですけど、それの1号艇で逃げてゴールした時に女性でこんな上の舞台で戦ってる人すごいなっていう、それが一番印象的でしたかね。あのレースは結構見に行ってたんですけど、その平山さんのレースを見て本当にもう魅了されましたね。後ほど紹介させていただきたいと思ってるんですが、こちらボートレースが男女混合で行われるものだということで、うんうんうん、はい、そういったところからも女性のやっぱ活躍っていうのはやっぱ輝いて見れたりもしたんですかね。そうですね、もう本当に入ってからも思いますね、男女平等、女子でも頑張れるじゃないですけど。ボートレーサーになるためにはまず日本で唯一のボートレーサー養成機関ボートレーサー養成所に入所する必要があります、はい、そして国家試験を受けて合格しないとプロのボートレーサーとしてデビューすることができないそうです。へー、養成員の募集は年に2回、限られた定員に全国から応募が来るそうで合格率の平均はなんと40倍。さらに年齢が15歳以上30歳未満、はい、裸眼視力が 0.8 以上、うんうん、身長は男女ともに175センチ以下、うんうん、男性は体重49キログラム以上57キロ以下、女性は44キロ以上52キロ以下でなければ試験を受けることすらできません。養成所に入るだけでも至難の業と言えそうです。ここで諦めてしまう人もいそうですが、内山さんは入所するまではいかがでしたか。私は一次試験6回落ちてるんで、7回目で受かりました、はい、実際に合格された時はどんなお気持ちでしたか。あ、もうなんかほっとしましたね。あ、もうあの何度も受けてたのが、はい、なんかこれもう無駄なことなんかなとか思ってたんですよ。何年もかかって、はい、で他の人たちはもう就職とか進学とかいろいろ考えてるのにって思ってたんですけど、もう合格した時は、あ、無駄じゃなかったんだなっていう、よかったっていう思いましたね。そしてボートレーサー養成所で学ぶ期間は入所して1年間、ボートレーサーとして立派な社会人として必要なあらゆることを学んでいかれます。例えばボートの操縦やエンジンプロペラ整備の技術、はい、モーターボート競争法をはじめとするさまざまな知識、うんうん、そして礼儀や節度など全寮生の集中できる環境で徹底的に身につけていかれます。この養成所も突
ても厳しそうですが、そこら辺はいかがだったでしょうか。まあ、規則が厳しいっていうのは、はい、あの自分がこう惹かれて入った学校だったんで、はいはい、そこは全然耐えれたんですけど、はいはい、操縦とかそのボートに関わることで、あの自分が結果を全然出せてなかったのがすごい悔しいなっていうのはありましたね。こう調べてみるとボートレースの最高速度は時速80キロ、体感速度は時速100キロに達しているということで、うん、初めにこうスピードを上げる恐怖感などはありましたか。そうですね、直線の時はあんまり感じないんですけど、はい、あのターンマークを回る競技で、はい、回る瞬間っていうのがすごい怖くて、最初は、はい、やっぱ遠心力とかも結構すごいんですか。そうですね、あの転覆とか、はい、落水とかあるんですけど、その時に気づきますね、衝撃、落ちた時の衝撃で。あ、痛いんですかやっぱり。もう事故じゃんって思います。一回自分がジェットスキーを地元で乗ったことが、知り合いが持っててで乗ったことがあったんですけど、あれも多分もう止めてくれって思うぐらい、もう本当もう怖くて怖くて、あれだけ多分時速80キロとかもう想像しただけでちょっと震えますもん。相当怖いんだろうなって思いますね。またスタートがめちゃくちゃ難しいとお伺いしたんですが、はい、これは一体どういうことなんでしょうか。これはもう本当に、はい、教えてほしいですね。本当に難しくって、はい、なんですかね、エンジンにもよるというか、あ、本当に難しいんですよ。難しくて、はい、感性もあるのかなって思います、スタートに関しては。すごい、調べたところによるとスタートは独特のフライング方式、はい、秒針がですね0から1秒を指す間にスタートラインを通過しないといけない、1秒より遅ければ欠場、風向き風速潮流の影響も読むと書いてあります。へ、つまりこうあの助走をかけながら0から1秒の間に走るっていうかスタートを切るっていう、スタート方式っていうことですかね。フライング何回かしたら、はいはい、なんかや休まなきゃいけないみたいなのを聞いたんですけど、そうなんですよ、スタート事故を1回すると、はい、で30日、あ、結構多いですね、結構約30日休まないといけない。だからもう本当にそのレバーで、はいはい、こうアジャストっていうかこうスタートの調整をしたりするんですけど、はい、やばいって思った時は勝手に落としてますね、休みたくないと思って切実なんで。も早すぎてもダメだし、ちょっと遅れてもダメだし、でも相当大変なんですね。でもへこむっていうかスタート遅れちゃうと、はい、もうレースに参加することが結構難しくなってきちゃうんで、はい、そこが本当スタート教えてほしいです。じゃあもう日頃練習でもうスタートの練習とかも結構こまめにやられてる感じなんですか。そうですね、日頃の練習でスタート練習というのがなかなかできる機会がなくて、で本番レースの日に、はい、2本とか、はいはい、そのスタート特訓があるんで、いかにその特訓を集中するかって先輩には言われました。あまり練習できないでそれをするって大変ですよね。そうですね、なんか気象条件とかも変わって、あ、それでまたスタートの秒数が変わっちゃうんで、あ、なかなか難しいですね。風向きって、はい、あの追い風向かい風あるんです、あると思うんですけど、はい、なんかどっちの方がスタートは有利とかあったりするんですか。いや、これはもう人の好みかなって思いますね。なんか追い風やったらよしっていう人もいますし、はい、もう私は無風が一番好きです。横風ってあんまり影響ないんですか。いや、なんかレース場にもよるんですよ。あ、そうなんですね。なんかレース場の建物の作りとかで、はい、横から来てたはずの風がそのスタンドに当たってまたそれが追いになったりとか。ボートのテクニカルな部分ってたくさんあると思うんですけど、こういったことは専門のスタッフの方が管理してくれるんですか。基本的に選手が一人で
プロペラとか整備とか、あ、ご自身でされるんですか。そうですね、あの整備に関してはその整備士さんとかと話し合いながら部品の交換とかもしたりするんですけど、基本的にプロペラとかはもう絶対一人で叩かないといけないですね。あ、だからそこも含めてちゃんと養成所で勉強されるっていうことなんですね。そうですね、養成所で知識をつけて、はい、まあ、卒業してから実践向けじゃないですけど、はい、まあ、養成所でまあ知識つけとかないとプロになった時に話がわからないじゃないですか。うーん、そのための学校って感じがしますね。なるほど。それからボートレーサーになるためには国家試験が必要だとは知りませんでした、うんうんうん、やはりレベルの高い技術が必要で命がけの職業だということなんだと思います。養成所へのチャレンジから修了証書を受け取るまで内山さんにとってその時間はあっという間でしたか。受験から修了証書を受けるまでめちゃくちゃ長かったです。あ、終わってしまえばなんですけど、終わってしまえばまあ短かったかなとか思うんですけど、はい、もうやばかったですね、きつかったですね。この国家試験っていうのは基本的には学力だけなんですか。そうですね、国家試験は学科と実技、はい、どっちもですね。もうそれこそ文武両道じゃないですけど、意識しながらやらなきゃいけないっていうので。そうですね、きつかったです。2020年いよいよ内山菜々美さんがデビューされる時のお話は音楽の後に伺います。北九PR部の北ナビ。福岡県北九州市からお送りしている北九州市のラジオ番組北九PR部の北ナビ、矢野ちゃん、ゆい、私リノでお送りしています。今日のテーマは水上の女神、ボートレーサー内山菜々美さん。引き続き内山菜々美さんにインタビューをしていきます。さて内山さんはボートレース若松で2020年に晴れてデビューとなられました。その時はご家族や地元の友人も喜ばれたんじゃないですか。そうですね、母は私が試験を受けている時からずっと応援してくれてたんで、はい、すごい喜んでくれたのを覚えてますね。友達は本当に私全然連絡取ってなくてちょっと養成所に入るまで、はい、ちょっと遊びが禁止って自分で思って、だからびっくりしてましたね、喜んでたというより。へー、結構見に来てくれました。じゃあ未だにレース場とかで、はいはい、ブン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 手振ってる人いるなと思って。嬉しいですね。そしたら連絡が入ってたりしますね。へー。初めてプロのレーサーとして出走するときやはりドキドキされましたか。しました、もうドキドキでしたね。もう夢だった水面に私がいるんだっていうのがもうすごい嬉しいのと緊張とでドキドキしてましたね。はい、こう先ほども話されてましたけど、レーサーの方ってやっぱり観客席の方の人とかもやっぱ見えてるんですね。本番の時とかはさすがにちょっと分かんないんですけど、はい、展示構想とか試運転とかレースの合間で試しに水面出たりとかするんですけど、はい、その時にやっぱ私の友達みたいにブンブン手振ってたりしたらちょっとチラッと目に入っちゃうというか、はい、ファンの方でたまにタオルとか持ってくださってる人とかは、あ、もう本当に頑張りますって思いながら走りますね。いいですね。楽しいこととかもあると思うんですけど、厳しいプロの洗礼を受けたみたいな瞬間もありましたか。もうなんか日々受けてますね。あ、プロだって周りの人のもう頑張ってるのが当たり前って私は思いますね。もう私が頑張ってるからだからなんだじゃないけど、もう頑張ってる人たちしか多分ここいない、ここの世界にはいないって私は思ってるんで、はい、常に やる気は出てきますね。このままじゃダメだなっていうのは。でもなんかそう頑張り続けてなんかこううまくいかないなとか、なんか疲れちゃうなみたいに思うことってないんですか。ありますね。
もう結果が全然出ない時とかもうーんって思っちゃうんですけど、でも やり続けないとその先輩方には全然追いつけないんで、って思ってこう勝手にスイッチが入ってきますね、だんだん。うーん、改めてリスナーの皆さんに説明しておくと、ボートレースは男女混合で行われる競技です、はいはい、性別に関係なくレースを戦う珍しいプロスポーツとも言えます。うーん、ボートレースの生みの親のお一人笹川良一さんは太平洋戦争後、これからは男女が同じ立場になる時代が来ると感じ、女子にも選手への道を開くことを構想、実践したという逸話が残っています。うーん、現在1600人のレーサーのうち1割ほどが女子レーサー、はい、女子レーサーだけのレースもありますが、男女混合のレースもごくごく普通に開催されています。さらにレーサーの年齢層がとても広いことも特徴です、はい、10代から60代までのレーサーが熱戦を繰り広げています。へー、すごい。この男性女性でハンデなし、年齢に関係なく戦うあたりがとてもかっこいいなと思います。とは言ってもプロスポーツの世界なので体力、身体能力にもかなり関係してくると思うのですが、いかがですか？身体能力の男女差っていうのはすごい、まあ、あるなっていうのは思うんですけど、はい、例えばですね、あのやっぱターンスピードとか、うん、ちょっと混合戦の時、あの男子選手と走る時とかに、はい、あ、やっぱスピードが速いとか、へー、あのすごい感じるんですけど、はい、でもこの男女ハンデなしっていうのは女子選手の方がエンジンが出やすかったりするんですよ、はい、あの体重の制限が男子選手がちょっと重たいですね。そうですよ、体重差って私すごいなって思いました、このボートレース。男子選手と走ったら女子選手だけの試合の時は私全然エンジン目立たないんですけど、混合戦の時私すごいエンジン出てるってこう目立ってくるんですよ。まあ、その辺を考えると、まあ、身体的には男性の方が有利かもしれないですけど、はい、まあ、エンジン差、気力差とかで言うと女子選手の方がもう全然有利なのかなって思って、そうですね、ハンデなしって、まあ、納得って思いますね。はい、なんかお話聞いてて思うのが、なんか体重が軽い方がその分こう勢いが乗っていきそうなイメージもあるんですけど、うん、ターンってなるとその踏ん張りっていうか、その分は男性の方が有利なのかなとか思うんですけど、どうですか？そうですね、やっぱ筋力でこうボートを蹴れたりとかあると思いますし、体の使い方とかも大事なのかなと思います。なんか似た体型の方を意識して、なんかこの人こうしてるからちょっとこうしちゃおうみたいなリスペクトみたいなのあるんですか？あ、でもありますね。へー、あの私身長が165センチとかで、はい、で福岡支部にあの川野芽衣選手っているんですけど、はい、で川野さんも私と同じぐらいの身長で、はい、すごいターンがかっこいいんですよ。へー、だから川野さんのレースとかでこのモンキー真似したいとかずっと思って、はい、まあ、練習で挑戦したりもするんですけど、はい、川野芽衣さんのターンってこうすごい頭が下がってるじゃないですけど、あ、お尻の位置が高くて頭が下がっててみたいな、すごいこうボートをがっしり押さえれてて、なおかつ蹴れてる、そういうターンに憧れますね。うん、内山さんの強みじゃないですけど、こういったところちょっと見てほしいみたいなところあるんですか？なんかもうとりあえず握る、とりあえず握るっていうのをすごい意識してたんですけど、はい、逃げるっていうのはこうスピードを上げていくっていうことですか？そうですね、あのスピードをいかにスピードを持ったままターンできるかっていうのをすごい私意識してたんですけど、はい、師匠で水間敦さんっているんですけど、はい、水間さんからあの握ってばっかじゃダメだぞっていう指摘を受けて、はい、で最近サシも練習しながら、はい、だから最近のレース私結構道中サシであの道中ゼリーに参加できたりするんで、はい、道中であの追い上げていけるのを強みにできたらなっていうのを思ってます。
レースがない時っていうのは内山さんはどんなことをされているのかなっていうのも気になるのですが、伺ってもよろしいですか？はい、本当にネットフリックス最近みんな何されてるんですかね。みんなネットフリックスでしょ。インスタグラムを拝見させていただいたんですけど、はい、そのボクシングされているすごいアクティブな方だなっていう印象を受けたんですけど。そうでしょう。一個こういうの載せとけばそういうもしかして狙ってなんかこいつ普段も頑張ってるやみたいなそうですね、あれはあの友達にちょっと誘われて、はい、ちょっとお試しで行っただけなんですけど、はい、体重が重くて減量しないといけないとかの時は、はい、スポーツジムとか行くんですけど、はい、本当にレースの合間が中2日とか休みが2日だけとかの時は、うん、ずっとベッドでネットフリックス、だけですね。なんかこれも伺ったんですけど、なんか試合前は携帯とか電子機を預けなきゃいけないみたいな感じを聞いたんですけど、うん、はい、それの反動でやっぱ見ちゃうとかあるんですか？見ちゃいますね。だから同期とかたまたま休みが被ったりしたら、はい、中学生みたいじゃないですけどずっと LINE でやり取りしてみたいな。こう選手同士はこうライバルだと思うんですけど、はい、仲がいい選手だったり頼りにしている選手などはいらっしゃいますか？同期とかも仲良しですけど、はい、やっぱ福岡支部の先輩とか年齢が近い先輩とかはすごい話しやすくて、福岡支部でいうと池田夏実さんとか、はい、戸敷明美さんとか、うんうん、船越さん、船越桃奈さんとか、本当に私が懐いていっちゃってもう付きまとってる先輩がいますね、はい、ご飯に行かれたりとかされるんですか？そうですね、もう連れてってください、お腹空きましたって言って北九州をはじめとした福岡県に仲のいい選手が来られたりとかもすることがあると思うんですけど、はい、そういった時になんか北九州の美味しい食べ物を教えてよとか、はい、ここいい店知らないみたいなこと言われて、うん、一緒に行かれたりとかもされるんですか？そうですね、大体あの北九州のレース場とかに同期が入ったりしたら、はい、まず私の家に泊まらせてくれって言って、でそれで今あのインスタグラムとかであの北九州グルメとか、はい、あの小倉グルメとか調べたらいっぱい出てくるじゃないですか。そうですね、はいはい、でそれでも勝手に店を決めてるんですよ。向こうが決めここ行きたいみたいな、はい、そういうお店に連れて行って、はい、で私が絶対あの北九州のシュークリームなんですけど、はい、めっちゃ推しちゃうのが大手町のかつみっていうケーキ屋さん知ってます？はいはいはい。でそのかつみっていうケーキ屋さんのクッキーシューがまあ美味しいんですよ。へえ。それだけはもう食えと、もう私が車で連れてって私が買ってきて、はい、今食えって言ってそんなに欲しいな、めちゃ欲してる焼きたてが美味しく今食べてて、はい、そんなはしてますね、はい、あとこれもお聞きしたいんですけれども、はい、2021年12月29日にボートレース若松で初勝利を収められた時何を思われましたか？そうですね、このレースは、はい、あの師匠の水間さんも一緒だったんですけど、はいはい、自分が初めて一着でゴールして、はい、あの陽光装置って言って、はい、そのボートが帰っていく場所があるんですけど、はい、でそこに大体先輩方がこう待っててくれるんですけど、その時に上に水間さんがいたんで、私はもうどうみたいなやったぞみたいなやりましたっていう、はい、そう本当に嬉しかったですね、この時も。もういつ勝てるんだろうってずっと思ってたんで、はい、なんか本当に勝てたじゃないですけど、はい、もう嬉しくて嬉しくてって感じでしたね。みんなお祝いしてくれましたか？そうですね、ボートレースで初勝利とかあると、はい、水神祭っていうのがあるんですよ。おーおーおー、みんなが水の中に落としてくれる。おめちゃくちゃ寒かったんですね、12月。そうですね、確かに29日めちゃくちゃ寒かったんですけど、はい、もう先輩も同期もみんな一緒に飛び込んでくれて、それもすごい嬉しかったですね、はい、まあ、いいですね。プロになられて2年と4ヶ月ほど経たれた今現在の内山さんが目指していらっしゃる選手像や目標についてもお聞かせください。はい、
目標はプロになる前とずっと変わってなくて、はい、上の舞台で活躍したいっていうのをずっと思ってるんで、いつか上の舞台で活躍するために、はい、まあ、まず一層一層集中して勝ちに行くっていうのはずっと思ってます。うーん、内山菜々美さんは2月28日から3月5日の徳山、3月9日から3月14日の芦屋に出場予定です。皆さん熱い応援をお願いします。はい、SNS での発信もされているので私たちも拝見させてもらってます。それでは最後にボートレースを見たことがない皆さんにこんな面白い世界もあるよということをぜひ知っていただきたいと思いますので、内山さんからボートレースの魅力、皆さんへのメッセージをお願いします。まずそのボートレーサーを目指されている方に向けてのメッセージお願いいたします。はい、私からしたらこんなに魅力的な職業はないと思ってるんで、もう本当になりたいなってちょっと思う人がいたら、はい、ぜひ諦めずに、諦めなかったらなれる職業なのかなって私は思うんで、ボートレーサーになってほしいなって思います、そういう人には。だから頑張ってください。ありがとうございます。はい、では番組を聞かれている皆さんにメッセージをお願いいたします。はい、一層一層全力で走りますので、初めてボートレース場に行くとかいう方がいたら、もし内山菜々美を見かけたら、はいはいはい、ぜひ買っていただいて、もう私はありがとうって言ってもらえるためにもう全力で走りますので、はい、よろしくお願いします。これからのご活躍もみんなで応援しています。ここまでのお時間は水上の女神ボートレーサー内山菜々美さんにお話を伺いました。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。北九 PR 部の北ナビ。福岡県北九州市からお送りしている北九州市のラジオ番組、北九 PR 部の北ナビ、矢野ちゃん、リノ、ゆいでお送りしています。水上の女神ボートレーサー内山菜々美さんと題してご本人にインタビューをしてきましたけど、どうでしたか皆さん。いやー、なんか質問したりなかったなみたいな。それは思いました。もっといろいろ聞きたかったかもって、ね、やっぱ1時間じゃ足りないぐらいですね。いや、それにしても可愛かったなですね。なんかスラッとされてましたもんね。目もパッチリしてたしなんか見た目可愛いけど、そのなんて言うんだろう、芯のある感じがめちゃくちゃかっこよくて、いや、私もこんなかっこいい女性になりたいなって思いましたね。やっぱ頑張ってる人っていいですね。いいね。こう、 うちの弟が、はい、親戚のおじさんに、はい、身長が結構ちっちゃいんですよ、で頭もまあまあいい方だから、ボートレーサーなれみたいな、 お前なら稼げるぞっていつも言われてるんですけどなんかちゃんと、やる気を持って、なんか、こんないいスポーツ、いい競技なんだよってことを知って、頑張っていかないとやっぱりやっていけないじゃないですけど、そんだけやっぱ心のそこ芯が大事なんだなっていうのは話聞いてて思いましたね。リスナーの皆さんはいかがだったでしょうか。皆さんからのご感想も引き続きお待ちしております。番組メールアドレスは kita@crossfm.co.jp です。それから番組 SNS のチェックもよろしくお願いします。北九 PR 部が北九州市で体験した様々なことをアップしているので、ぜひご覧ください。ハッシュタグはカタカナで北ナビです。そして SNS にコメントするときはハッシュタグ北ナビをつけるのもお忘れなく。北ナビはカタカナです。来週はもう3月ですね。早いですね。早いね。毎年3月1日から3月7日は全国春の火災予防運動実施期間です、はい、北九州市でも春の火災予防運動が行われ、毎年適切な火災予防についての情報が皆さんに届けられています。次回の北ナビでは北九州市消防航空隊を取材させていただき、インタビュー模様などをお届けしたいと思いますので、どうぞお楽しみに。冬は乾燥して火災が発生しやすいイメージがありますが、はい、実は冬以上に
春に火災が多くて、うんうん、一番多い月はなんと春先の3月みたいです。びっくりですね、知らなかったですね、うん、自分も今度消防航空隊に取材に行くんですが、はい、火災予防についてもしっかりお伝えできればなと思います。はい、北九州市の消防救助技術は高いって聞きますけど、はい、一般の私たちに意識や知識がないと火災の発生件数は減らないですもんね。そうですね。取材では消防ヘリコプターも間近に見られるかもしれないから、そのあたりのレポートも期待しています。嬉しいなヘリコプター頑張ってそれではこの後は弥生部長にバトンタッチ。北九 PR 部の僕たちはここまでです。今日は矢野ちゃん、リノ、ゆいでお送りしました。それでは皆さん、また来週。北九 PR 部の北旅。はい、こちら生放送のスタジオから北九 PR 部部長の鶴田弥生です。まずは先週の北九州マラソンランナーの皆さん、お疲れ様でした。ラジオネームのぶさんがスタジオ前に来てくださっていまして、松本零士さんデザイン監修の完走メダルもバッチリ見せてくれています。完走おめでとうございます。初挑戦だったんですよね。うわー、すごい、おめでとうございます。北九 PR 部からは3名走りました。応援してくれてたリスナーの方たちがいらっしゃったんですよ。詳しくはそれぞれ出演会に話してもらうとして、今日は3人のお礼の言葉だけまずはお伝えしたいと思います。エリリンです。北九 PR 部から私エリリンとトヨちゃんと総司が北九州マラソンを走ってきました。私エリリンはですね、見事完走することができました。皆さん応援ありがとうございました。皆さんの応援のおかげでなんとか、まあ、雨とかも降っていたんですけれど、まあ、目標にしていた自己ベスト更新まではとはならなかったんですけれど、まあ、楽しくマイペースで走ることができました。来月はですね、平尾台のクロスカントリーに出て10キロ走ってくる予定なので、また頑張りたいと思います。応援ありがとうございました。皆さんどうも、総司です。北九州マラソンなんとか42.195キロフルで完走することができました。まあ、途中ちょっと足痛めたりとかして、ちょっともう無理かなと思ったこともあったんですけど、皆さんの応援のおかげでなんとか最後まで走り切ることができました。応援ありがとうございました。トヨちゃんです。先日は北九州マラソンの応援ありがとうございました。個人的には、途中で足をくじいて、そこでちょっと粘ってはみたんですけど、関門で時間切れになってしまったんですけど、この足怪我したっていうのを直して、また来年北九州マラソンリベンジできたらいいなって思います。今回の北九州マラソンで応援していただいたリスナーの皆さん、本当にありがとうございました。はい、私からも応援してくれた皆さん、本当にありがとうございました。そしてランナーの皆さん、お疲れ様でした。それから一昨日、昨日2月24日と25日はブレイキンの世界大会が北九州市で開催されました。もうかっこいいパフォーマンスで会場大盛り上がりでした。日本人選手は男子シゲキックス選手が3位、アミ選手が2位、準優勝でした。クロス FM の B ボーイクロちゃんとも会場で会うことができまして、やっぱり技っていろいろ種類もあって難しいので、クロちゃんの解説聞きながらバトル見てみたかったななんていう風にも感じましたが、クロちゃんもお疲れ様でした。さてメッセージです。グースコピースさん、内山奈々美さんのお話興味深く聞かせていただきました。頑張っていない人はここにはいないという奈々美さん、男女関係なく競う競技、そして水上の格闘技といわれるボートレース、私ももういい年ですが改めて自分の納得いく生き方をしたいなと感じました。吉弘さん、ボートレースのテレビ CM 見ますね。本当にすごいなと思います。内山奈々美さん、女性ボートレーサー、これから注目していきたいです。そしてブレイキンの世界大会すごく盛り上がったようで良かったです。はい、ありがとうございます。チャトランさん、ボートレースモンキーターン大好きなんですが、ボートレーサーの方って本当に尊敬しています。しんすけ58歳ギャンブルおじさん、このインタビューは競艇見てる人にとってたまらない貴重な話です。ありがとうございます。現代さん、北九州は公営競技王国ですね。競馬ポマードさん、
競艇のコマーシャルも楽しいですよねって。そうなんですよ、印象に残りますよね。キノピーさんは北九州マラソン皆さん頑張っていました、走ってる姿に元気もらいました、今日は北九州の記憶見てきますと。ライムグリーンさんは昨日行かれたようですよ、すごく楽しかったとのことです、ご感想ありがとうございます。それからですね、こちらはともゆきさん、以前放送があった鳥獣被害について、社会問題ですよね、皆さんの活動応援したいですということで、他にもたくさんのメッセージありがとうございます。北九 PR 部の北ナビ、皆さん来週もどうぞお楽しみに。またね。